球団から来シーズンの契約を結ばないことを通達されたのは岡野雄一郎投手、伊藤浩介選手、育成の松田博明投手の3人。岡野投手はプロ1年目に11試合を投げ2勝をマーク。今シーズンは中継ぎとして15試合に登板しブルペンを支えました。今後はプロアマ問わず現役続行を希望するということです。蒲郡市出身の伊藤浩介選手は中京大中京高校からドラフト5位で入団。プロ6年目の今シーズンは34試合の出場にとどまり、レギュラー定着とはなりませんでした。プロの舞台でドラゴンズでやらせていただいたことはとても感謝しているというか、すごい自分の人生の中でもいい経験にはなりました。トライアウトを受けようかなとは思ってます。名古屋大学初のプロ野球選手として2019年に育成ドラフト1位で入団した松田博明投手。去年の沖縄キャンプでは初めて1軍に合流するなどアピールを続けていましたが、支配下登録を勝ち取ることはできませんでした。結果を出していこうというのが非常に強く自分でも強い思いでやってたんですけど、それが思うような結果につながらなかった、苦しい日々っていうのが長かったですね。野球に携わっていくのか何かしらことするのかっていうのはまだこれから考えられます。